では定海のクールビューティー中西優子選手に来ていただきました。こんにちは。こんにちは。2日目が終わりましたけども、どんな感じですか。でも現地は普通勝率的なそんなにないんですけど、でもいいのかなって、自分には合ってるのかなと思います。じゃあ、まあ明日以降まだまだ巻き返しは期待できます ね、はい。もうこれはあの大阪スポーツ杯なんですよ、はい。ですから中西さんが先日までね、はい、あの連載をずっとご夫婦でやられてたじゃないですか。あ、はいはい。ですからあの大阪スポーツの読者もみんな見てますんで、あ、なんでやめたんやいう声がいっぱいある中ですから、はい、ちょっとあの残念がってるファンに向けて、はい、中西さんからちょっとメッセージを、はい。2年間長々とずっとやらせてもらったんですけど、読んでもらってありがとうございます。元気してますね、この通りね、はい、はい、元気してます、はい。でどんどんこれから成績上げて、はい、皆さんに船券で貢献してもらって、はい、再度また依頼やったら書いてくれます。私でよければ。ああ、それはもう依頼しますよね。つまんないかもしれないけどあのすいません、それと皆さんに答えて持てるんですが、しょうもない僕の個人的な質問聞いていいですか。はい、待ってくださいね。美人見たらね、キュンとするんですよで美人見たらどうしてもね、不安が喜ぶことになくて自分の側が強くなるんですけど、僕はあの伝統芸能の講談ってや芸能をやってるんですが、はい、ね、芸名が南王って言うんですよ、はい。南王、僕は超えてるかどうか、はいはい、1番超えすぎ、2番もう少し超えてもいい、はい、3番少し痩せた方がいい、4番、はい、私の好み、はい、何笑ってまんねんな。今腹見たな自分の中だったら別にもう少し超えてもいいかな。おろ、うん、ほんまに、うん、痩せた方が超えすぎではない。よかった、明日からまた昼飯ガツガツ食うわありがとうございます、はい。さあそれではですね、ちょっといくつか聞きたいことあるんですが、はい、子供の頃から夢がボートレーサーやったの。そうなんです。まあお父さんの洗脳なんですけど、うん、本当に小学校5年生ぐらい、もうちっちゃい時からもう ちっちゃい時から連れてかれてて、うん、お父さんが好きで、うん、で小学校5年生ぐらいからもうだんだん夢みたいになってて、なるんだみたいな。へー。で中学高校って多分だから卒業の文集みたいなじゃないですか、ああいうのにも将来の夢は競艇の選手になりたいですって書いてて、すごい、まあほぼ洗脳ですねここにおる何十選手の中でも子どもの頃からボートレーサーになりたいって言ってた人はそまんないでしょ。わかんないです。聞いたことはないんですけどお父さんの影響ですね。お父さん喜んであるやろね。めちゃめちゃ喜んでます。もうバカほど船原稿でもやろな。あ、でも買えないんですよ。え、家族買えへんの。買えないんですよ。お父さんでも買えないです。あら、それまた残念。お父さんだから買えないんです。え、ちょっと待って、他のレースもじゃあ買えんようになったお父さん。オートと競輪は買えます、うん。もう中西優子が走ってるレース以外も買われへんねや。買えないです。うーわー、厳しい。お父さんちょっとがっかりやな逆に。まあ、でオートに行きました、ね、オートにちょっとあれやな、あの業界としてはライバルになってしまった。いや、まあ、さあそれでは、まあ、残す、ね、予選があと2日ありますけれども、はい、まあ、巻き返しも可能やということですが、僕らファンが中西優子を買うときに、はい、最終判断はやっぱり展示なんですよ、はい。ここ私の展示見てっていうポイントあったら教えてください。あ、でも展示タイムが良かったら、うん、いいと思います。分かりました。もうそれ一番分かりやすくて大好き。展示タイムいい時はいいと思う、うん。分かりました。もうね、もう展示タイムが言うたらメンバー1やったら勝負です。はい。そうね、分かりました。明日から頑張ってください。はい、中西優子選手でした。どうもありがとうございました。ありがとうございます。